おはようございます、キリンです。よし、ということでね、ちょっと今日海峡がめちゃめちゃ良さそうだったんで、急遽伊豆のね、伊丹にやってきました。で、本当去年ぶりですかね、去年もね、ここに、来て、もうここに群生してるあの海藻ね、本田原をこう見に来たんですけど、今年もちょっと見に来たいと思って、ちょっと急遽ね鎌倉に連絡して、やってきました。で、なんかね、今年もまあ本田原もそうなんですけど、なんか結構写真ブログとか見てると、アオリイカがね結構いい感じに産卵してるんで、ちょっとそういう様子とか撮っていきたいなと思ってます。で、今回ちょっとね、あのフィッシュアイレンズで来たんで、ちょっともうワイドオンリーで行こうかなと思うんで、ちょっと急遽弾丸だったんで、そうだな、3本潜れたら、そうだね、3本潜って、まあゆっくり早めに帰ろうかなと思います。いや、もう天気もめちゃめちゃいいし、もう風もないし、もう今日はめちゃめちゃダイビング日和です。じゃあ早速ダイビング行きましょう。いや、ということでね、オフィスに帰ってきました。いや、ちょっとね、いつもだったらね、あの現場で、こう、ね、GoPro 使って、いや、どうだった、ああだったって話してるんですけど、ちょっと今回ね、もう本当にね、もう今日弾丸で、板の方に行ってきて、で、朝のね、3時半ぐらいに出て、で、板に、そうですね、6時過ぎぐらいに着いて、で、まあ、そこから2ダイブして、帰ってきました。そうなんで、どうしてもね1時までにはちょっと板を出たいなと思って、で、ちょっと帰ってきちゃったんで、ちょっとオフィスで今こんな感じで収録してます。いやー、やっぱり板の海は大好き。もうね、今回もね、まあ、前回も、毎年、このね海藻本田原、まあ正式名称豆田原っていうのかな、を、まあ、いつもね取りに行ってるこの時期なんですけど、もうほんとこの時期限定で、もうね、高さ何メートルぐらいですかね、結構すごい高い、3、4メートルぐらいこうあるのかな、こう成長して、もう一面本田原になってて、でそれを毎年一人行ってるんですけど、今年はね、まあ、もちろんそれもそうなんだけど、アオリイカも結構いい感じに出てて、
今まで板でそんなにアオリイカ僕じっくり取れてないなと思って、今回はねアオリイカと、ホンダワラのこの2個をね取ってきました。で最初にねアオリイカにこう行って、まあ、水深16メートルぐらいのところかなに、まあね産卵どころがこうあって、でもう近づいていくと、もうだから朝ね7時にエントリーしたんですよ。朝7時にエントリーして、でもう産卵してたんで、あこれはもう近づいていけるなと思って、まあ、ゆっくり近づいて、あんまりねイカにストレスを与えないように、近づいて、まあ、写真とか動画とかいろいろ撮影しました。でもうね何杯いたかな、結構20杯ぐらいいたんじゃないのかなと思います。でもうじっくりね思う存分撮影できたんで、めちゃめちゃ良かったです。でイカはねなんか結構僕もいろいろあんまり経験そんなにないんですけど、でもまあガイドさんとかに教えてもらったのは、やっぱりこの産むまでは何もこうあんまりこうねストレスとか与えてしまうと怖がってやっぱり産まないので、やっぱそれはやっぱ良くないので、しっかりね僕はやってるのはこうね、あ産みたいってなったらこう近づいてきてでメスが下にいてオスが上にいるんですよね。そうでメスがこうグーッと入って産んだら、なんかね一回ねこう自分に近づいてくるんですよね。そうそこがシャッターチャンスだなと思ってて、そうなので、まあ、そういう風にやればなんかオスがねこう広げてるこういう絵とか撮れたりできるんで、まあ、動画だったらねこのやっぱりオスがこうエスコートしてメスがこう産んでっていう一連の流れをねこう撮るとなんかこういいのかな、ストーリー性があっていいのかなと思います。であとはなんかウツボがねこう多分卵食べてたのかな、あれ食べた後だったのかな、まあいたりとか、まあいろんなチョウチョウウオがねこういたりとか、まあいろんな生物がね、まあそういうところに、まああそこにいて面白かったです。はい、でその後ねゆっくり水深上げていくと結構ねソラスズメダイ、あ違う違う違う待ってスズメダイ、やっぱイタといえばスズメダイ、スズメダイがねもうめちゃめちゃねこのアオリイカの産卵所の上のところでねめちゃめちゃ群れてたんですよ。そうなので、まあ、スズメダイがいたりとかで、あとはボラクーダ、うん、これねちょっと動画では撮れてないんですけど、写真でねもう100、200ぐらいこういたのかな、群れになって僕の目の前をピョーンって通過したりとか、でその周りにソラスズメダイがねこのホンダワラの周りにソラスズメダイがめちゃめちゃいるんですよ。で太陽の位置、これが太陽だとしたらね、この太陽を背にしてやるとこれ今ね僕光いい感じに当たってますよね。なんで向こうから撮るとソラスズメダイのね青がねしっかり映るんですよね。なのでまあいろんな角度から下からこう煽って撮る場合はちょっとライトとかストロボをね入れてあげたりとか、上から撮るんだったらもう自然光で全然十分、水深もね5メートル7メートルぐらい浅いんで、もう僕は結構自然光好きなんで結構上から撮るとね後ろのイタブルーとソラスズメダイと、あと周りにねあるこのあれなんだろうな、ピンクのねこの海藻がねめちゃめちゃ綺麗だったんですよね。そうああいうのとかいろいろ絡めたり、もうめちゃめちゃだからもういつまで経ってもねメインのホンダワラの迷路の中にこう入れないんですよね。いろんなものが被写体があって、そうで、まあようやくね中に入るともう中はもういい感じの僕大好きああいう空間、この木漏れ日っていうんですかね、このホンダワラの間からこう光が差してでそこをちょっと暗くなってて、でそこにソラスズメダイがねめちゃめちゃいるんですよ。でそのソラスズメダイをライトで優しくこう照らしてあげるといい感じの青がね出て、青とホンダワラのこの黄色っていうんですかね、やっぱこのコントラストがめちゃめちゃ綺麗で、もうねちょっと弾丸とはいえね、まあでも 1本1時間ぐらいこう潜ってゆっくりツーダイブ、まあね合計2時間以上こうゆっくり海の中撮影したんで、まあ大満足です。まあここまで弾丸じゃなくてもいいと思うんですけど、まあこれぐらい気軽に来れますよということは結構アピールポイントなのかなと思ってます。はい、
で、なんで今日ね弾丸かというと、僕ねこの後ね、関西に行って、で、あさってからダイビングフェスに参加するんで、それでちょっと今日ねバタバタで今日行けるかなと思ってたんだけど、ちょっと急遽カマ君にね連絡して、すいませんちょっと急遽なんですけど明日行けますかっつって、あいいですよって言ってくれたんで、まあこんな感じで行ってきました。はい、なんでまだまだ ね5月まだまだシーズンなので、あとイカもね今いい感じなので、ぜひ皆さん、イカの海に、遊びに行ってはいかがでしょうか。ということでね、今回は、まあ、ホンダワラとアオリイカとホンダワラをちょっとね、紹介させていただきました。おっと、僕はもうそろそろ行かないといけません。ちょっとね初めての夜行バスに乗って行こうかなと思うんで、ちょっとゆっくり夜行バスに揺られながら行こうと思います。じゃあ皆さん、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。